ベナム、ポステコグルーがリーグ新記録達成、就任後9試合で史上最多の勝ち点を獲得した監督に。プレミアリーグは23日に第9節が行われ、トッテナムとフラムが対戦。試合はソン・フンミンの今季7ゴール目とジェームズ・マディソンの得点でトッテナムが勝利。フラムに完勝を収めてリーグ3連勝。9戦無敗を維持し、昨季王者マンチェスターシティと勝ち点2差で首位に君臨している。トッテナムはこの試合で7勝2分けを記録。ポステコグルー監督は、就任後の9試合でリーグ史上最多の勝ち点23を獲得した指揮官に。プレミアリーグ初挑戦ながら2ヶ月連続で月間最優秀監督を受賞するなど、手腕を発揮しているポステコグルー監督。スパーズが首位なの違和感しかない。ポステコさんすごいよ。ポステコサッカーの美しい崩しが最高。マディソンの弾丸縦パスがそんならトラップできる。出して役が上手くなってるリシャ、イコールポステコ寝かせてくれない。ポステコのモチベーション上げる能力とケインいなくなって新規一点の選手たちのやる気がうまいことケミストリーしてる感ある。このまま優勝いけるんか。ポステコが名将すぎて結果的にも内容的にも言うことがないんだよな。トッテナムは好きではないが、ここまでは素晴らしかった。アンジュは本当に素晴らしい仕事をしています。世界が注目している。ポテスコグルー監督、就任前は不安視されてたけど全然やん。ポステコには脱帽しかねえし、J リーグからでも監督として出世できるという稀有なケース。プレミア新記録はエグすぎ。ポステコはリーグレベルで下に見られがちな監督の道を開いてるなぁ。アンジェにクオリティ高い選手を与えてしまったらこうなるのか。さすが、マリノスを15年ぶりリーグ優勝させた監督だけあるな。ボスすごい。マリノスはとてつもない監督と出会えたんだなぁと改めて実感。J リーグ矢印スコティッシュプレミアリーグ矢印プレミアリーグで結果出し続けてるのすげえな。豪州日本スコットランド、そしてイングランド、着実なステップアップは見事の一言に尽きる。やっぱりポステコグルーは極めて優秀な監督なんやな。そりゃ横浜があれだけ強くなるわけや。リバプール戦以外は素晴らしかった。判定に助けられてるところはあるが、アーセナル、リバプール相手にも負けてないからすごいよね。スパーズさん冬の地獄巡り、これ駆け抜けてったらポステコすごいわ。当チャンネルは小ネタやネット反応集の他にもゆっくり解説動画でサッカー解説もやってます。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。コメントやいいね、励みになります。ゆっくりしていってね。